こんにちは、大木町議員の馬場隆です、パラオ、フィリピン、ミャンマーと20年以上海外でですね、事業をやってましたけども、まあコロナ禍で、まあ、観光もね、小売りも外出れないっていうと、フィリピンなんか完全にもう外出禁止とかなってましたので、もうほぼ商売は全部海外の事業を閉めてですね、今は、まあ町会議員としてやっております、馬場隆と言います。48歳です。よろしくお願いします。現在ね、アンケートの、まあ、町がやろうとしている5億円ぐらいの太陽光事業のに対して賛成反対その他というところでアンケート取ってますので、下の概要欄の方を見てもらってですね、アンケートリンク貼ってますんで、そちらの方に意見を寄せていただければと思います。はい、で本題ですけども、昨日ですかね、イーロン・マスクが珍しく日本のことをツイートしてました。日本はいずれ消滅するよという結構ショッキングな内容だったんですけど、これマスクとしてはね、ある意味日本に対する警戒心、気をつけろよ、このままだったら人口減るし、減ってるし、経済も全然、もうこの30年以上、もうボロボロだし、このままだったら日本はどんどん落ちぶれるよっていうのを、案に言いたかったんだと思うんですけど、わざとこう強烈な消滅するっていう言葉を使って、わざとマスクらしい、ツイートをしたんだなと思うんですけど、現実的に言うとね、日本が消滅するわけにはないんですけども、ただある意味ね、特に今私は田舎の方のちっちゃい町のちっちゃい区に住んでますので、本当30世帯ぐらいしかいないような極貧の区に住んでますので、本当それはね、ひしひしと感じているところです。日本全体はなくならないですけども、日本の中の人口が特に減っている県、もしくはその中の市町村、もしくはその中の区の極端に、日本はその全体的な数が減っているのもそうですし、またその人が集まるところ、便利なところには楽しいところには人集まるし、余計集まるし、寂れるところは田舎の方で商店とかあまりないようなところはますます錆びれていく、この二極化がかなり進んでるじゃないですか。で、なんで錆びれてるとこはですね、本当に消滅をですね、この30-40年ぐらいの間にどんどんしていくんだろうなと思います。まず最初にですね、そういうちっちゃい区なんかの機能がしなくなると思います。もう今まではね、近所の人たちでお祭りをしたりとか、近所の人たちで、ゴミの収集をしたりとか、花壇を行けたりとかですね、いろいろやってましたけど、それに参加する人たちがもうずっと、入れ替わりがあんまりないので、同じ方たちがずっと続けてて、それがどんどんご高齢になっていくというところで、区がね、区の助け合いの、集まりの機能ができなくなってきますね。なんでそれで近くのね、区なんかとこう合併しようという話がね、本当は出てくるといいんですけども、やっぱりその田舎であればあるほど外部の人を入れたくない、もしくは知らないところと一緒になる、顔を突き合わせて話をするのは嫌だという感情的なものがやっぱりどうしても表に出てしまうので、せっかく今もその自治区という区のね、制度的なもの、お金の流れとか、形的なものをパパッと今変える移行中なので、本当はね、私なんか、将来のことを見ればね、30-40年後見れば、今のままでは続かないので、合併するようなこともね、今のうち検討したらという話もちょろっと周りにしたりするんですけど、やっぱり感情の方がみんな先の方に出てしまって、共感はなかなか得てもらえないですね。でも、うちの町でもやっぱりその人口がすごく多いところは、逆に増えているところはですね、駅の近くとかの便利なところはですね、建売り住宅とかも増えて、ただその入れ替わりが激しいので、区の中のそのお話し合いにしてもなかなかこうまとまりがないので、区を分けようっていうところもあるのもありますし、逆に、もう本当に、将来ね、なり手不足ということで、もう
3つぐらいの句をね一つにまとめようというところもあります。まあどちらかというとそうですね結構議員さんが入ってる句なんかでその自治新しい自治区と今までの区の、成り立ちを、まあ、うまく理解してる人がその新しい区に移行するにあたってですね、まあ、なるべく有利なようになるべくいい方向にということで、まあ、そういう話をしてですねそれでまあ同意する人たちもいてそういうふうな話になってるかと思うんですけど、まあ、うちはちょっと全然、残念ながらですねそういう話にはならないことが多いですね。まあその一つの原因としてやっぱり本当に若い、そうですねやっぱりご年配の方が多いとやっぱりすごく変化を嫌がるのでその辺がねやっぱすごく難しいなと思います。はい、ちょっと話は全部ずれちゃいましたけどもやっぱりその人口が減ってる地域、大木町は基本的に人口は全体的には減ってはいないです。そういう増えてるところがあるので増えてる自然源で、人口が減ってるけどもそういうその新しく開発されてる宅地にされて、ね、住宅が販売されてあるところに移住してきた人なんかの人数が増えているので、まあ、全体的な数はあまり変わってないんですけどももう地域によっても極端に、まあ、減ってるところがありますので、まあ、そういうところが、まあ、消滅していくんだろうなという、まあ、今の流れでいくともう本当にもう成り立たないどうしようもないぐらいならないと、まあ、周辺地域との合併っていうのは空との合併はね、ならないのかなというふうには思います。はい、以上にはなります。それではまた、バイバイ。